やはらー、どうもこんばんは。マジラドラゲニハマーです。はい、現在10月22日金曜日の午前2時11分になりました。はい、今日うちの母の団子も1時過ぎてたんでね、とりあえず今、作眼の3話見終えて、感想を書いて、まあ、画像を拾ってね、感想を書いて、今、アップロードを終えたんで、さあ、ここからはいよいよ残り2話となりました。テンスラ2期47話ですね、いきたいと思います。では、簡単に自己紹介。僕のはマジ大道芸人ハマーと言います。衣装に乗ってジャグリングして、ハーモニカに、そしてタンバリンを叩く世界唯一の技の持ち主、この本の著者であり、現在40歳、芸歴は15年目、マジシャン大道芸人パフォーマーやってます。テレビは25回ぐらい出ております。で、やればできる、諦めない、これを伝えたくて、会社員辞めてパフォーマーになり、子供たちの前で主にショーしてますけれども、現在コロナウイルスの影響で、去年の2月頃からほぼ無職状態、貯金切り崩して生活してます。めちゃくちゃ自粛してます。はい、そんな自粛中にですね、アニメにハマりまして、約1年8ヶ月弱で490作ほど見てきまして、気づけばアニメリアク職人となり、今はアニメリアクターをマジでやってます。はい、で、僕の自己紹介動画、ホームページ、SNS 各種、PV、プロフィールなど、すべて説明文にまとめてますんで、ぜひとも見てください。よろしくお願いいたします。はい、それでは早速いきましょう。D アニメストアにて、テンスラ2期47話です。3、2、1、スタート。アバンなし。さあ、果たしてクレイマンと、ちょっと僕は気づかんかったんですけども、46話で、アバンが5分あったんですけど、ミザリーだったっけ、迎えに来てね、ドア開けて閉めたとこと、このオープニングの道つながってるんですね。気づかんかったです。さあ、46話では、最後にミリムがね、パンチを放ち、リムルが「やばい、死ぬ」って言った瞬間、ベルトラがなぜか出てきて、ベルトラがここでパンチを受けましたね。で、「いてー」って言って終わりましたけど、なぜベルトラが。サザンアイズよ。懐かしい、サザンアイズ。パイと役も。そういや、ベルザードは関係ないんかな。助けて。
ナイエットも操られてるか。ああ。なるほどね。なるほどね。ヤムザもそうやけど、基本的には操られてるわけやな。あれ？バラバラなったぞ。ラベリスに作ってたね。波動拳、波動拳。正直、ストツやないか。もう、ダズワク旋風脚。そっか、クレマンとシオンがタイマンでやってたのね。シオンも強いね。全然回復せへんな。
フリーマンマジで弱いな。編集した。なんかデスピストルみたいやな。ボコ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 やで、これ。鉄三鋼バーチャファイター2やんけ、アキラ。これいろいろと権利取ってるんですね、これ。すごいな。うん、フレイバーワルプルギスでね、クレーマー死ぬみたいなこと言ってましたね。ついてるけどね、これ。あれ、やっぱ操られたふりしてたんかな。やっぱり。やっぱりね。
カリオン？あ、これやっぱカリオンかい。このライオン。おお。これはだからカリオンとミリムがクレーマンをはめたってことやな。ヤシオンかっこいいシオン強いね。いや、ラファエルってすごいね。ああ、なるほどね。ほんでユーラザニアはね、壊滅させたし。森さん、
口笛ならへんのかわいいな、テンスラネッキでみかん取った時もね。黒って誰やろ。もしかして助ける？終わりか、ここで。この後勇気出てくるのか。こいつらの方が強いの？あ、そうかそうかそうか、飾りも一緒にいるもんな、勇気のとこに。強力サザエズ1つ、ドラゴンボール、バーチャファイター。え？え、大賢者？わあ、何やこれ。クレーマンが覚醒。どういう意味？
小安さんすごいね。小安武史さんすごいね。さあ、いよいよ最後か。はい、テンスラ日記47話でした。確か僕は46話の、リアクションの中で、これミニムもしかして操られてるふりしてんちゃうかなって言ってたんですけど、その通りでしたね。じゃないと、だって、何、いろいろおかしい気がする。最強の、最強、もうミニムが一番やばい魔王やって言われてんのに、なんでクレイマンごときに操られるんやろうとは思ってたので、うん、まあ、今回ちょっと平和なシーンが多かった。たかなと。ベレッタめっちゃおもろかったな。鼻歌混じりで、なんか、ちょっと名前忘れましたけど、バラバラにしてなんか手入れしてた。めっちゃ笑いました。あれおもろかったし。ほんで、まあ、ベルドラはサザンアイズを借りに来た。サザンアイズね、これ僕がですね、中学3年の時に描いた絵があるんですよ。あ、バージョンアイテムありますよ、鉄三個。これ中3の時に書きました。ね、あとこれ、これサザンアイズのパイですわ、これ。これ中3の時に書いたんですよ、これ。うん、まさかね、僕が中学の時に見てた漫画とアニメのネタが2つ出てくるとはね、スト2もそうか。スト2、ドラゴンボールも。いや、すごいな。ちゃんと協力のクレジット入ってましたね。いや、そりゃそうか。うん、いや、まさかベルトがサザンアイズ借りに来ただけで来たとはね。で、まあまあミリムと遊んでやろうって言ってたけど、まあ、あれはだからもうミリム操られたふりしたから本物に遊んでたってことですね。ほんで、クレイマンの護士の一人のナインヘッド、あれも操られてたと、いうことで、まあ、ミリムが救い出しましたね。そしてシオンの強さや、シオンの強さめっちゃ痺れるな、ほんまに。かっこよすぎるわ、シオン。もう僕は完全にシオン推しです。テンスラシオン推しです。最高でした。うん、でまたミリムとフレイのやり取りも良かったですね。手のね、はめるやつちゃんと持ってきてたしね。わははは。でカリオンも生きてたし、でカリオンがミリムに対してね、じゃあそれは自分の意思でやったのかなみたいな、やり取りもおもろかった。うん、でね、やっぱりここにまた伏線としてね、捕虜2万でしたかな、あれ2万やったかな、クレイマンの捕虜ちゃうは配下か、ね、労働力として捉えた相手3万やったかな。うん、まあ、これによりカリオンはもう感動してね、友好国になったと思いきや、ちょっとクレイマン覚醒した意味がようわからんかったんですけども、あと黒って誰、リムル自体も黒って言ってたけど、黒って誰、ノワールとか言ってたかな、誰。まあそれが最終回で明らかになるのかな。うん、いやでもついに来たな、最終回。なんかちょっとロスになりそう。もうテンスラ日記めちゃめちゃロスってますからね、今。はい、ということでね、覚醒したクレイマン、果たしてどんな強さなんでしょうね。はい、ということで、テンスラ日記4、あ、テンスラ日記ちゃうわ、テンスラ2期の、47話でした。よかったらチャンネル登録、また高評価よろしくお願いします。現在ね、パフォーマンス大道芸業界はもう死んでます。僕は仕事が月に1あるかないかという中で、去年の3月終わり頃ですね、もう何気にバイオリティバーガーデン10話の動画をね、リアクションを撮って投稿してみたのをきっかけに、アニメリアクションを始めて今で1年7ヶ月弱ですね。うん、まあ、ここまで必死にやってきてます。まあ、ここに書いてる通り、僕はワンルームで母と同居、ここもともと僕の家です。僕の家に母が転がり込んできた形なんですけども、こんなものを使わないと撮影できないという状況の中で、なんとかやってきてますけども、まあ、残念ながらね、ちょっと YouTube は著作権の侵害警告というのをね、とてつもなく卑怯なやり方でやってきますんで、今2つペナルティを受けてまして、もう1個食らうと僕はアカウントが停止になります。故にね、安全を考えて、10月5日と6日で、337日分、1246本もの動画をね、リアクション動画を削除、泣く泣くしました、生配信でね。で、実はその前も半年分消してるんで、実質、1年5ヶ月分削除してるんでね、賞味2ヶ月分しか残ってないんですね、残念なことに。はい、まあそれでもほんまにもうやめようとまでは思ったんですが、もう今はね、もう気合と根性を入れ直して、これ2日前にこれ、そこにも根性書きました。もうちょっと今気合、気引き締めてやってます。
はい、ということで、よかったら応援よろしくお願いいたします。で、最後に一言、僕はマジシャンであり大道芸人、これが本業ですので、せめてホームページだけでもいいんで覗いてみてください。せめて PV だけでもいいんで、どれか一つだけでもいいんでね、見ていただければありがたいか